いやただ林さん、このサンマリンスタジアムでは秋広またこうスタンドに向けての大きな打球見せてくれますね、今日も。まあ、そうですね、まあ、昨日も外野の練習、センターの、ね、練習を亀井コーチもやっていましたしね、はい、そういう部分においてはこの丸選手をね、脅かす存在になるのかっていうところもありますからね。はい、このどうなんでしょう、スイングした後ちょっとバランスを崩すような形になりながらもここまで持っていくんですね。まあそのボールを捉える力っていうのは非常にね、もともとある選手ですからね、はい、あとはそこの確率性ですよね、そこをやっぱ上げるためのスイングの修正、そういう部分をやってますけども、やっぱりこうやってスタンドを入れられるっていうのはやっぱり魅力ですよね、天性のものもありますしね、うん、やっぱ期待をしてしまいますよね、こういう打球を見ると。そうですね、うん、まあ、パワーアップ、体重も100キロを超えてきて、原監督からは97キロを切ってきたら二軍だぞなんて冗談の、ね、声もかけられたというふうに秋広は話しましたが、まあでも食事という部分でね、練習自体がやっぱりこう厳しくなりますから、はい、この食事をやっぱり維持するっていうのは非常に大変なことなんですよね。秋野自身もあまりこう食べるのは得意ではなく、はい、体もね実はちょっとこう細身でというようなね、うん、ことも口にしてるんですが、まあでも本当にその食事に関しても、まあ、無理しながらでもね、その口に入れていかなきゃいけないですし、そういう部分でもやっぱ体を一つ作るっていうのも野球選手非常に大変なことですからね。あとはこう秋広がこう体の大きさどういったところで実感するかという中では、服のサイズが 3XL から 4XL になったそうです。そうですね、私服が逆に困るんじゃないですか、それだけ大きい選手ね。はい、本当に困りますよね。そうですね、なかなかやっぱりサイズ感の合う私服もないですし、そういう部分においてはね、いい大変なこともたくさんありますよね。林さんも身長188センチありますので、はい、はいはい、まあ、そのあたりはやはり困りますよね。いやそうですね、僕自身も現役の時ね、まあ、休みの日にショッピング行ったりもして、あこの服いいなと思うんですけど、サイズがなくて諦めるっていうこと多々ありましたから。やっぱりそうなんですね。はい、まあ、僕よりもね、秋広選手の方が、10センチぐらいまた大きいわけですから、まあ、そういうのも非常に困りますよね。困りますね、さらにこう体肉体改造で。そうですね、ただ、まあ、まずはこのユニフォームっていう部分でね、まあ、サイズ調整しながらっていうのはできますからね、まあ、そういう部分ではまずはこの野球で結果を出してねっていう思いでしょうね。まあ、そうですね、はい、まあ、サイズも大きくなって、そして体も大きくと。ただあとはこう少しここの角度で見ても懐を深くといいますか、ゆったり構えるようなこうバッティングフォームですね。そうですね、昨年に比べて、非常にこう横の間をね、ちょっと今年はあるなという感じで僕も見てますので、はい、今度これが、まあ、次のクールあたりから投手のね、生きたボールを打っていくときにこの間が取れるかっていうのもまた一つの注目なポイントにはなってきますけどね。